おはようございます。関根和夫です。お元気ですか？2019年のこれ初頭ですね。その頃のメモをちょっと見ていたら、こんな文章が出ていました。フィンランドの小学生が自分たちで作った議論のためのルールというんですけどね、とあるんです。1、他人の発言を遮らない。2、話すときはダラダラと喋らない。3、話すときに怒ったり泣いたりしない。4、わからないことがあったらすぐに質問をする。5、話を聞くときは話してる人の目を見る。6、話を聞くときは他のことをしない。7、最後まできちんと話を聞く。8、議論が台無しになるようなことは言わない。9、どのような意見であっても間違いと決めつけない。10、議論が終わったら議論の内容の話をしない。これがフィンランドの小学生が自分たちで作った議論のためのルールということで、なんかメモがあったんですよね。まあ、こういう原則が守られている話し合いとか議論というのは、なんか自由で楽しいもの、建設的なものになるような気がしますね。なんだかこう、ワクワクしますね。こういうルールを作ったというフィンランドの小学生には、議論の大切さとか、話しているその人の意見の大切さが分かるということになりますね。なんかこう、ちょっとね、見習いたい気持ちになりました。これは複数人で話し合うとき、大人の世界でも大いに役立つルールだと思います。あなたが誰かと話し合うとき、こういうことを互いに確認して話し合えると、きっと話は、思わぬ方向にと言いますか、進んでいくし、楽しくなると思うんですよね。他人の発言を遮らない。話すときはダラダラと喋らない。話すときに怒ったり泣いたりしない。わからないことがあったらすぐ質問する。話を聞くときは話してる人の目を見る。話を聞くときは他のことをしない。最後まできちんと話を聞く。議論が台無しになるようなことは言わない。どのような意見であっても間違いと決めつけない。議論が終わったら議論の内容の話はしない。いいですよね、これね。なんか、すっきりするような気がします。私だけかな？ まあ、今日も良い一日になりますように。そして、誰かと話し合ったり、誰かとね、こう、対話をするときも、同じようにいくつかのことを、この等の項目の中のいくつかのことを実行してみるといいかもしれませんね。良い一日になりますように。辛くて。
悲しい時、私